りすごく楽しい、なんか他の人が聞いてすごく楽しい、楽しくなれる、嬉しくなれる、稲敷をもっと好きになってくれるっていう、そういうような歌に仕上がったんじゃないかなとは思ってます。最初基本的な大元は自分で作ったんですけど、どういう感じにしたらいいかなって自分でも迷っている部分はあって、地域住民の方からいろんな話を聞いて、それをもとに全体的を作り上げていきました。そうですね、稲之助くんに一番ぴったりなフレーズといえば、やっぱり稲穂のようなお耳とお気に入りのかぼちゃの帽子っていう歌詞が一番稲之助くんらしさなのかなと。保育園や幼稚園、また小学校などでそういうなんか歌って踊れるような曲にして、なんかすごくみんなに親しんでもらえるような曲になっていったらいいなと思います。